今日は冷凍塩味を持って堤防にちょい釣り。7月31日、さすがにアオリイカもう釣れんでしょ。でも来ちゃいました。小潮、干潮15時49分、ただいま18時3分、満潮22時。さて、どうかな。冷凍塩味での釣り方は、キャストして着底後、リフト&フォール。この繰り返しです。1投目で餌取りにやられて冷凍塩味がボロボロに。これは今日は厳しくなりそう。2投目で尻尾だけになってしまった。おいおい、このペースで餌足りるんかよ。
ただいま18時50分、もうすぐ帰るので餌を付け替えます。最後の餌です。最後の餌、2投目。ただいま18時54分、潮が右から左に動いて、いい感じなんやけどなあ。ただ、時期が時期なだけにアオリイカがいてるかや。ん？乗ってる？乗ってるっぽいけど反応がない。反応がありました。乗ってます。イカがアジを抱いてます。7月31日やけどまだイカいてた。早速寄せにかかります。あ、離された。乗りました。また離された。
また乗りました。またまた話した。またまた乗りました。この子は竿を立てると嫌がります。約5分経ちますが、なかなか寄せられない。やっと寄ってきたと思ったのに。あかん、離された。この子は取れるのか。乗りました。なかなか寄せられない。もう野猿を入れておくか。
約9分で野猿投入。約10分経過。寄ってくるようになりました。野猿が届いてると思うので合わせも兼ねて少し強引に寄せてきます。
かかったかな。アジを離しています。かかっています。よっしゃゲット。約15分余りかかりました。850g。今日の当たりをサイドグラフで